なお現在スイカ、パスモ、イコカなどの四国でスイカ女子鉄マホロとアンズパイ。皆さんこんにちは、ナビゲーターの女子鉄 VTuber マホロです。スイカの利用は禁止。もしスイカを使っている場合は生産窓口に行くように放送される路線がありました。快速マリンライナーに乗車中、高松駅到着前にこんな放送が。長らくのご乗車お疲れ様でした。列車は間もなく終点の高松に着きます。なお現在スイカ、パスモ、イコカなどの IC カードでご入場されているお客様で、これから高徳線お乗り換え予定のお客様へご案内いたします。高徳線内 IC カードで降りられます駅は栗林公園北口、栗林、八島の3駅のみです。これら3駅以外 IC カードで降りることはできませんので、あらかじめご了承ください。誤って IC カードでご入場されているお客様がいらっしゃいましたら、高徳線お乗り換え前に高松駅生産窓口へお越しください。ご協力をお願いいたします。この放送を無視して高松駅で高徳線に乗ろうとすると、高徳線のホーム入り口にでっかい案内看板が。さらにそれを無視して列車に乗ると、この先交通系 IC カードがご利用できます駅は途中の栗林公園北口、栗林、八島の3駅のみとなっております。それ以外の駅では以降かスイカなどの IC カードはご利用できませんのでご注意ください。これでも気づかず乗っちゃう人もいるんだろうね。そしてこの放送は普通列車だけでなく特急列車でも流れます。高徳線ではないですが、土産線で伊古賀エリアを外れる琴平駅到着前に特急南風号でこんな放送が流れました。乗車中にこの放送を聞いても手遅れだけどね。というわけで、高徳線に乗るとき IC カードが使えない駅へ行くのに IC カードで乗っちゃってたら、高松駅生産窓口に行きましょう。ちなみに逆にエリア内であればイコカやスイカで寝台特急サンライズ瀬戸号に乗れちゃったりもします。乗車券はスイカです、はい、ところで冒頭の快速マリンライナーの放送、交通系 IC カードが使えない例としてスイカ、パスモ、イコカの順で車掌さんが放送していました。なお現在スイカ、パスモ、イコカなどの IC カードでご入場されているお客様で、これから高徳線お乗り換え予定のお客様へご案内いたします。 JR 四国はイコカエリアなのに関係ないスイカやパスモを先に言うところが不思議な感じがしますね。やっぱり旅行者の方がエリア外に行っちゃう率が高いんでしょう。 JR 四国ではイコカ定期を発売していないことから、地元の人より旅行者の人の方が IC カードの利用率が高いんでしょうね。高松駅の IC カードが使用できる自動改札は2つしかないですし、というか高松駅以外では IC カード対応の自動改札すらなく、全て簡易の IC カードリーダーですからね。というわけでエリア外に行くときは切符を買うかデジタルチケットを利用しましょう。
それでは最後に冒頭の快速マリンライナーの高松駅到着前の放送をノーカットでお聞きいただきましょう。ここまでのご案内はナビゲーターの女子鉄 VTuber まほろでした。長らくのご乗車お疲れ様でした。列車はまもなく終点の高松に着きます。6番乗り場の到着、お出口は左側です。引き続き高速線へのお乗り換え列車をご案内いたします。麦線へ直通いたします。普通列車の阿南行きは2番乗り場から16時45分の連絡です。特急列車の渦潮23号徳島行きは3番乗り場から17時15分の発車です。なお現在スイカ、パスモ、イコカなどの IC カードでご入場されているお客様で、これから高徳線お乗り換え予定のお客様へご案内いたします。高徳線内 IC カードで降りられます駅は立林公園北口、立林、八島の3駅のみです。これら3駅以外 IC カードで降りることはできませんので、あらかじめご了承ください。誤って IC カードでご入場されているお客様いらっしゃいましたら、高徳線お乗り換え前に高松駅生産窓口へお越しください。ご協力をお願いいたします。今日は JR 快速マリンライナーをご利用くださいましてありがとうございました。お降りの際はお忘れ物、落とし物なさいませぬよう、今一度お座席の周りや網棚の上よくお確かめください。終点の高松、お出口は左側です。 We are stopping at 高松ターミナル。 The door on the left side will open. Thank you.みんな、動画を見たら、コメント、書こう、チャンネル登録、よろしくね。